皆様のご協力をよろしくお願いいたします。あ、すいません。何が釣れたんですか？ヒラメ。おお、すごい。ブトン級ですよ。うわ、でっか。でかい。それは何釣りで？深瀬です。深瀬で？そこ狙ってたんで。俺もやっとアジが来たかな。違う。アジじゃない。チリカサゴか。
向こうどうです？なんかメジナカなんか釣れました？全然。いや、向こうはゴミばっかりで、アジこんくらいなんですか？そうですね。あ、ちっちゃ。これが来るときは群れでドドド。ああ、はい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 。お疲れ様です。どうでしたか？結局オールアジみたいな。オールアジ。メジロ取れなかったですか？全然。来ました？ 2匹来ましたよ。あ、来ました。これくらいだったの？ヒラメを逃がしちゃった。嘘？本当です。ストリンガーが切れちゃって。マジに？生かしておいたんですけど、今63センチあったんで多分力が強かったんでしょうかね。針金曲げて多分。まあでも写真だけ撮ってたね。僕らが下ろしましょうか。朝の重量としてもらったんです。